こんにちはゆっくり霊夢です。こんにちはゆっくり魔理沙だぜ。やってくれたな北朝鮮と AFC。 ほんとですよ。我々もドタバタ劇に巻き込まれましたね。昨日午後に中立地での開催決定の発表があったので、私はおそらくなでしこと同じように中東で開催されると予想した。なでしこの時に4日前に場所が決定しないまま移動の事例があった。 AFC としても試合しないわけにはいかないから、強行日程でもやるもんだと思っていた。なので昨日は中立地で開催の動画を作成しました。その動画がアップされたくらいに試合自体の中止が正式発表された。これには驚かされましたね。1日2日でこんなに状況って変わるものですか？さすがに昨日の出来事には私も呆れてしまった。一応今回の出来事を時系列にまとめてみた。これを見るといかに急転直下であるのがよくわかりますよ。特に21日だな。朝の一報から全てが変わってしまった。この行く末はどうなるのでしょうか？まずはこの正式決定の記事を確認しよう。日本代表、26日北朝鮮戦中止でまさかの早期解散。没収試合なら不戦勝で二次予選突破。日本サッカー協会 JFA は22日 W 杯アジア二次予選北朝鮮戦の2戦目、26日を待っていた日本代表がチームを解散すると発表した。すでに敵地の平壌開催は消滅していたが、試合まで中止に。延期や没収試合など今後の取り扱いは国際サッカー連盟 FIFA に委ねられる。没収の裁定が下った場合は規約で3対0の不戦勝となって4連勝、戦わずして今年9月開幕の最終予選進出が決定する異例の事態となる。先例なき途中解散となった26日の北朝鮮日本戦に向けて再始動した日、アジアサッカー連盟 AFC から JFA が受けた通達は、当初の予定通り平壌もしくは中立地で開催されない決定だった。試合の取り扱いは FIFA の担当委員会に付託され、判断を待つしかない。森保ジャパンが22日をもって活動を終了することだけ前倒しで決まった。国内外から選手を集めながら前例のない解散に追い込まれた。北朝鮮の突拍子もない要求に振り回された。ホーム戦当日の21日朝、平壌開催不可の情報が田島会長に報告された。 AFC からの続報を待ちつつ、経由の北京渡航便、北京、平壌のチャーター機、中国で詐称取得までに使う練習場のキャンセルなど並行。渡航キャンセル後も国内滞在延長に伴って宿泊先の移動を余儀なくされ、一部のスタッフは選手と同じホテルに泊まることができなかった。覆された決定、北朝鮮は今月上旬に AFC の視察団を受け入れ、支障なしと判断され、平壌開催が11日に発表された。ところが北朝鮮側が日本で流行する液晶型溶血性連鎖球菌感染症を致死率 30% 超の悪性伝染病と警戒。 AFC に往来禁止を求めた。できぬの一点張りで代替案には回答しなかった。2月の女子日本代表なでしこジャパンもパリ五輪アジア最終予選の第一戦が当初は平壌だったが、サウジアラビア実態物議を醸したが、それでも試合3日前には開催が決まった。男子に至っては中止。日本にとっては前代未聞だった。しかも中立地開催という案だけは残っていたため、無用の対応を迫られた。森保監督は所属クラブでタフなシーズンを送っている中、招集に応じてくれた選手たちに感謝した。事実スペインから呼んだ久保や1年3ヶ月ぶり復帰の長友ら9選手の起用機会なし。喪失感の中、今後は FIFA から別日開催を指示される可能性を残すが、 W 杯二次予選は6月が開催期限、没収試合となることが予想される。その場合規定で3対0の不戦勝となって4連勝、極めて異例の形で二次予選突破も決まる結末となった。このニュースを見るたびにため息が出るぜ。そうですよね、北朝鮮があれだけ平壌開催にこだわっていたのに、その北朝鮮側から試合できないと言われるなんて想像できなかったですよ。まったくだ。あれは一体何だったのか。こんなわがままな国がなぜワールドカップの予選に出場できるのですか？何かしら罰則がないとまた同じことが繰り返されるぞ。一応没収試合になれば3対0で日本の勝利扱いになりますね。試合自体の罰則じゃない。理解しがたい行動を起こした時の罰則みたいなものが必要だ。そのあたりについては過去に平壌で試合に出場した栗原氏が述べてますね。その記事を見てみよう。ペナルティを与えないと日本代表 OB が北朝鮮ドタバタ劇に驚嘆。 AFC にも問題がある見解。専門家の目、栗原雄三。1週間を切ってのドタバタ劇は普通ではありえない。日本サッカー協会 JFA は3月22日26日に予定されていた北中米ワールドカップ W 杯アジア二次予選の北朝鮮対日本戦の開催判断について、中立地でも行わず中止になったことを発表した。平壌開催だけでなく26日の実施自体がなくなり、元日本代表ディフェンダー栗原雄三氏は、それなりのペナルティを与えないと何でもありになると指摘している。
W 杯アジア二次予選第4節の北朝鮮戦をめぐっては当初、第3節の北朝鮮戦を3月21日に国立競技場で戦った後、26日に平壌で開催を予定していた。しかし、北朝鮮側の意向で白紙撤回され、22日にアジアサッカー連盟、AFC は声明で、2024年3月26日に開催予定だったグループ D の北朝鮮対日本の試合は、予期せぬ事情により、予定通り開催されない。と声明を発表した。JFA は3月22日時点で FIFA、国際サッカー連盟の正式な発表を待っている状況。今回の FIFA Days は3月18日から26日までのため、AFC の発表を受けてこのインターナショナルマッチデー期間で試合が行われないと判断し、22日の練習をもって代表チームを解散する決断を下した。森保監督は JFA を通じて、昨日の試合において気になった点や改善点を修正する機会がなくなったことと、次の試合でより多くの選手を起用できなくなったことは残念に思います、とコメントしたが、日本代表 OB 栗原氏も、正直な感想はむちゃくちゃと苦笑する。普通ではありえないというか、考えられない事態なので、こんなこともあるんだと。でも、なでしこジャパン、日本女子代表のパリ五輪アジア最終予選でも開催地が、第三国のサウジアラビアに変わっている。国の威信をかけた大会で、試合までの1週間を切って申し出たり、このドタバタ劇は不戦敗なり、相応のペナルティを与えないと何でもありになる。主力に怪我人がいるから延期とかまでありえて、平等ではなくなるので、これを普通にしてはいけない。北朝鮮との第4節については、すでに AFC の手を離れ、FIFA の判断に委ねられている。栗原氏は、1ヶ月、2ヶ月前ならまだしも、なぜこのタイミングなのか、北朝鮮ということもあって、その背景をいろいろと勘ぐってしまいますよね。AFC が厳格な対応をしないから、こういう事態が続いてしまうのではないでしょうか。正直、ちゃんと管理できていない AFC にも問題があると思います。と指摘しつつ、選手もかわいそうですけど、切り替えて今後を見据えるしかない。と森保ジャパンの面々の胸中をおもんぱかっていた。北朝鮮という国の異質さもあって勘ぐるのは当然だと思う。これがまかり通るんですものね。直前に自然災害などで用意していたスタジアムが使えなくなったとなれば話は別だがな。普通の国ならこんなことはまずないし、あったとすれば即座に没収試合になるさ。そうなっても文句は言えないですからね。AFC はこれを教訓として罰則を明確化してほしい。そうすればルールを適用して即座に没収試合、もしくは数年国際大会出場禁止の措置を粛々と取ればいいだけになるからな。この件についてネットの意見も見てみましょう。予期せぬ事情が何なのか。開催地に巨大隕石が落ちて使えなくなりましたとかなら予期できないだろうけど、人為的な何かなら概ね予期できちゃうからな。そこもしっかり発表しないと、そりゃもうツッコミ受けるだろうね。これは本当にその通りだと思うが、そもそも北朝鮮相手なんだから、これあるに備えて、今後は最初から北朝鮮に開催できない場合、1ヶ月前までに申請しなければ失格とする旨を申し渡しておくとか、その場合でもその後の調整は AFC が行い、費用は北朝鮮の負担とするとか、北朝鮮にとって何のメリットもない条件をつけておかないと、今後も繰り返されると思うな。北の代表チームにとって平壌でなくなるメリットは何なんでしょうね。日本にとっては行くことさえ危険な国に行かなくて済むことだけは歓迎材料ですが、彼らにとってはいつも使い慣れたグランドですし、日本にとっては他国とやるのと比較にならないくらい完全アウェーの状況。実際過去の戦績見ると日本ハブが悪い。北が日本に勝つにはその状況を利用するのが一番手っ取り早いはずなのに、AFC もこんな勝手を許すとは、もはや正常に機能しているとは言い難い。 FIFA はアジア地区の問題と放置せず、上から裁定を下してもいいと個人的には思います。もちろん日本の不戦勝で北は選手には罪はないですが、国際大会から追放で、そもそも何かの理由で開催できなかった場合の代替案があるはずなので、それを実行するか、今回急遽の申し入れなので北朝鮮の意見を認めない場合は日本の不戦勝になるかのどちらかかな。ただまだ残り試合数考えると、全てのチームに予選突破の可能性あるから、簡単には不戦勝はできなそうではある。同日に中立国で試合ができないのであれば、日本の不戦勝一択しかないでしょう。さすがに日程ずらす等の対応を取るのは舐められるだけだし、今後のことを考えてもやめるべき。というかやっぱり北朝鮮、シリア、ミャンマーで試合をするのは無理があるし、できるって判断したのなら FIFA の会長含めて幹部もぜひ観戦しに来てほしいわ。日本の不戦勝と厳しい処分を下すべきとの意見が多いですね。そりゃそうだ。ここまでのことをしでかしたんだ。北
朝鮮にはその自覚はないかもしれないが、それを認識させるためにも厳しい罰則は必要だ。全くもって困った国です。いろんな意味で。お、霊夢も言うようになったな。そりゃなでしこの時から見てますもの。嫌になってきますよ。だよな。ただ普通に試合をしたいだけなのに、これだけ振り回されるなんて異常極まりないぜ。 AFC の皆さん、日本の不戦勝、北朝鮮への罰則よろしくお願いします。さて皆さんはこのニュースをどう見ましたか？このチャンネルではサッカー日本代表を中心に情報やネットの反応をご紹介していきます。気に入っていただいた方はぜひチャンネル登録、高評価お願いします。また、このニュースに対して何か感じたことがあればどしどしコメントください。それではまたね。またね。